当時国民的な人気だった大学野球の早慶戦。慶応の応援歌「若き血」に押され連敗を喫していた早稲田応援部は、新人作曲家古関に白羽の矢を立て応援歌の作曲を依頼。古関は応援歌の作曲は不慣れであったが、湧き出る旋律を五線紙に書き取った。早稲田大学の応援歌「紺碧の空」である。これがオリンピックマーチへつながる古関裕而のスポーツ音楽の原点となった。そして昭和6年春の早慶戦、早稲田は2勝1敗で慶応を撃破。スタンドの観衆から紺碧の空の大合唱が沸き上がった。45年後、古関は番組の企画で当時の早稲田応援部員らと再会、共に紺碧の空を歌った。紺碧の空青ぐに散りん、こうき浜ねぎ伝統のもと、すぐり市政へ愛おしは燃えて。そして誕生からおよそ90年、今も紺碧の空は歌い継がれている。